さきと日本語ポッドキャスト始まるよ。皆さんこんにちは。さきです。いかがお過ごしでしょうか？今日はですね、日本人だけど日本でびっくりしたことについて話をしたいなと思います。私は前回のポッドキャストでも言った通り、日本で生まれて育ったんですが、アメリカ人の夫と結婚をして、今はアメリカに住んでるんですね。アメリカに住んで約9年になります。なので、日本に帰るのが1年に1回ぐらいなので、日本人なんだけど、日本に帰るたびに、日本での生活がとても新鮮に感じるんですね。そんな私から見た日本でびっくりしたことを今日はシェアします。一つ目は、人と車が頻繁に飛び出してくるということです。これね、都会だと違うかもしれません。だけど、私は3ヶ月間、香川県の田舎の方で過ごしていたんですね。で、国際免許を持って運転をしていたわけなんですが、まあ、車が飛び出して、人も車道っていうのは、車が走る道のことを車道って言うんですけど、車道とか人が気にせずに飛び出てきたりして、運転してる私としては危ないみたいな瞬間が結構ありました。ストップサイン、みんなの国にもありますよね。日本にももちろんあって、止まれ、ストップ、止まれって書いているんですけど、これね、止まらないんですよ。お年寄りが見えなくてとかじゃなくて、若い人も割と止まらない。母にそのことを話したら、田舎のストップサインは人が止まらないっていう可能性を考えながら運転しなきゃダメだよって言われたんですよね。つまり、私が止まる側じゃなくても、もしかしたら相手が止まらないかもしれないって思いながら気をつけて運転をしなきゃいけないということなんですよね。はい。ね、そんな風に私は日本で運転をしていました。日本の一般道、ハイウェイとかね、ハイウェイって高速ですけど、高速とかじゃない普通の道路を一般道と言うんですけど、一般道での運転の速さ、速度っていうのは
日本はアメリカと比べたらかなり遅いんですね。だけど、そういった心配から結構緊張しながら運転していました。これを聞いてくれている人でね、日本に行って運転をするかもしれないという人もいると思います。特に田舎の方に行く人は運転しないとかなり不便だったりするので、レンタカーを借りて運転する人も多いと思うんです。でも本当に田舎の道は気をつけてください。人や車が飛び出してくること。そしてストップサインを信じすぎないこと。ぜひ忘れずにいてほしいなと思います。あともう一つ、小学生が自分たちだけで朝登校している姿にびっくりしました。昔、さきもランドセルを背負って登校していたんじゃないのって思った方、正解です。私も6歳からランドセルを背負って近所の子供たちと登校していました。そこに大人はいませんでした。その時はそれが当たり前だったんですよね。小学生になったら自分たちで学校に歩いていくっていうことは当たり前のこととしてやっていました。でも私の息子が今5歳なんですけど、来年ランドセルを背負って子供たちだけで登校するって考えたらかなり心配です。特に今アメリカに住んでいると、子供たちが自転車に乗ってとか歩いてすっごく近くの場所に遊びに行くっていうのはあるじゃないですか。でも歩いてしかも20分とかもっと歩いてどこかに行くっていうことはなくないですか？そんな環境に住んでいるものですから、なおさら自分が昔していたことなのに、小さな子供たちが歩いて学校に行っている姿を見て、勝手に、ね、大丈夫かなってヒヤヒヤしました。皆さんの国では学校は子供たちだけで歩いて行ったりしていますか？ぜひコメント欄で教えてください。3つ目のびっくりしたこと。これはね、共感する人たくさんいると思います。それは美味しいご飯が簡単に手に入りすぎるということです。まず、コンビニの食べ物ってめっちゃ美味しいですよね。めっちゃ、ちょっと私の方言が出ましたが、めっちゃっていうのはとても美味しいですよね。でも、そのすごく美味しい食べ物が手に入るコンビニは日本全国どこにでもあります。
さっき言ったように、私は日本の田舎の方で長く過ごしたんですけど、そんな田舎でもコンビニはたくさんあって、そこに行けば美味しいものがたくさん並んでいるわけですよ。でも、もちろんコンビニだけじゃなくて、スーパーもいっぱいあるわけですね。スーパーっていうのは、grocery store ね。スーパーのこと、grocery store のことをスーパーって言うんですけど、スーパーもいっぱいあって、スーパーにはお惣菜というスーパーで働いている人たちが作ってくれたご飯が売っているわけです。何があるかというと、寿司、コロッケ、焼き鳥、オムライス、サラダ、とんかつ、牛丼など、つまりは何でもあるわけです。みんなが食べたいなって思うようなもの、だいたい全部スーパーに行ったらあります。スーパーは街に基本的にはあるし、美味しい食べ物がすぐ買えちゃう。簡単に食べれてしまうわけですよね。私はアメリカでは毎日自炊をしているんですね。自炊というのは自分で一からご飯を作ることなんですけど、アメリカでは毎日やっている自炊を日本ではほとんどしなかったんです。なぜなら私が作ったご飯より誰かが作ってくれたご飯の方が美味しいって思っちゃって。だからもう日本に私がね、移住しちゃったら、もう私はかなり怠け者になってしまうんじゃないかなと思います。思いますというか、思いました、日本で。日本にずっと住んでいた時は、美味しいものがすぐ手に入る環境が当たり前で、そこに驚きはなかったんですけど、今となってはこんな風に食べ物についても、交通状況についても、あと子供たちの登校についても驚くようになりました。みんなもね、日本に行って驚いたこととか絶対あると思います。ぜひコメントで私に教えてくれたら嬉しいです。みんなは何にびっくりしましたか？それではまたお会いしましょう。バイバイ。